はいどうも、ケイキングです。今日はですね、ロマンシングサガ、リーユニバースではなく、画面はね、これサガフロンティアなんですが、今、リーユニバースの方で、タンザのイベントね、来てるんですが、タンザとまあフェイヨンとか、そして、まあ、この2人のガチャね、SS がまあメイデン、クン、そして S がサンダー、A がリュートっていうね、まあ、ガチャが来てまして、今からね、タンザのイベントやります。サガフロンティアの方で。で、こっちのね、原作、まあ、知らない方もね、いると思いますんで、知って、まあ、理由にはね、より楽しんでいこうじゃないかと、そういうことです。はい、ということで、今からね、タンザのイベントをやっていきます。今度はどこ行くの？メイデン。あ、クンはね、指輪を集めてるんですよ。指輪を集めてます。で、今一つ入手したところ。はい、指輪のまあ伝説ですね。まあ、この辺が怪しいんじゃねえかっていう話をしてます、これ。はい、指輪持ってる。まあ、指輪の話ですね。はい、いっぺんに言われたら分かんないよ。で、今はこんな感じでね、まあ、いろいろ出てきてるんですが、まあ、今日はね、今からちょっとタンザーのイベントやってきますんで、まあ、タンザーってね、まあ、フェイヨンってどんな感じという方はね、これ見てもらえば分かるはず。まあ、適当にね、どっか進みます。まあ、次の場所にこれ向かってるんですが、ここで、何かがちょっと起きたと。ここはどこだ？ひょっとしてタンザーとかいうのに飲み込まれちゃったの？久しぶりのシップだな。ほら、荷物をここに並べろ。なんだお前たちは。ごちゃごちゃ言ってねえで言われた通りにしろ。やめろ。クンめっちゃかっこいいでしょ。で、今のパーティーはこれです。ちょっと分かりにくいですけどね、この骸骨いると思うんですけど、スケルトン、これあのクンです、これ。で、まあ、いろんなモンスターにねこう変わることができるんですよ。で、左にいるのが T260G で、リュートで、ゲンで、奥の方にいるのがメイドです。まあこのメンツはね、もう揃ってますね、理由にね。はい、こんな感じで、あれクークーなんでね。で、デュラハンの戦いってあったじゃないですか、あれに変身することもできます。クンめっちゃ可愛いでしょ。ねえ、指輪のことを話しちゃダメだって。そうか、ごめん。まあ、これどういうことかというと、クンね、指輪を探したので、まあ、手当たり次第指輪の話をしてたんですよ。最初ね。指輪って知ってる知ってる知ってるみたいな。で、このメイレンから、いろんな人にね、指輪の話をしちゃダメだよと。いい人ばかりじゃないのよっていう話をね、まあ、この動画の、まあ、動画っていうか、このストーリーの前にね、まあ、そういう話があったんですよ。なんで、ダメだよと、勝手に話した指輪のことを。会った人に全員に聞いちゃダメだよっていう、そういうことです。タンザがいろいろと飲み込んでくれると。ちょっと待った、この女についていってはいかん。で、これ今出てきた、これがフェイヨンです。いい女だ。私についてくるもよし、その男の言うことを聞くもよし、好きにしな。どうしたのメイレン、ちょっと話聞きますか。食べ物あるのかしら。ここ臭くない？意外といいところかもしれん。まあいい女だって言ってましたからね。やっぱ俺ってツキがない。さあフェイヨン話しかけます。僕くん変わった頭だね。病気？病気じゃないさ、血のためにこういう髪型にしてるんだ。フェイヨン、
命令なぜここに、それはこっちのセリフよ。何の頼りもよこさないと思ったらこんなとこにいるなんて。ヘイヨンもね、タンザンに飲み込まれて仕方なく。命令を泣かせたな。命令大丈夫？さあ行きましょう。はい、そしてね、先に進んでフェイヨンのアジトに着きました。はい、女子供年寄りには冷たい。まあちょっといろいろ話聞きますか。私なんかこの話はね余裕な自信を持つのは大事なことだ。気色悪い内臓にも慣れた。はい、今ちょっと話も聞きつつね、はい、そしてちょっとフェイヨンのとこ行きます。ねえ、指輪知らない？指輪か、縁がないからな。くん、指輪見せて。いいの？ええ、このハゲに見せてやって。あるシップが行方不明になったの。事故だとか海賊に襲われたという話もあったけど、タンザーに飲み込まれたっていう話もあったわ。じゃあ噂もあったわ。そのシップに指輪の持ち主が乗っていたの。どう？なんか知らない？私たちのところにはそういう指輪の持ち主はいない。見たこともない。なんでそんな指輪を追ってわざわざタンザーなんかにやってきたんだ？クーンは面倒だったが説明した。なるほど、大事な指輪だな。しかし、タンザの奥まで飲まれてしまったのかもしれない。ひょっとすると、ノーマットは何か知ってるかもしれんが。じゃあ、ノーマットさんのところに行ってみよう。待って、危険だ。その指輪のことをノーマットが知ったら、ただでは済むまい。私も行こう。嫌よ。わかった。では、道案内ですね。これで道案内ね、フェイヨンがしてくれます。はい、そしてさっきのね、出てきてたじゃないですか、いい女だっつってたノーマとね、メンバーのところにね、今から向かうと。で、あとはね、まあこんな感じで、こっちだっつってね、フェイヨンが案内してくれるので、まあそれについていくっていう感じですね。はい、じゃあそのアジトの前までね、ちょっとカットしたいなと思います。はい、着きました。じゃあ進んでいきましょう。急ごう。ノーマットに用がある。なんだとこのハゲ。お頭はお前なんぞには合わねえよ。ならば通らせてもらうぞ。なめんなよてめえ。およし、出てきましたね。来なくていいやつまで来てるけど、尋ねたいことがある。向こうもね、聞きたいことがあると。持ってるんだろ指輪。こんな連中では脅しにもならんぞ。分かってるよフェイヨン、あんたは強いからね。でもね、お前のところのガキどもやジジババたちはどうだろうね。何貴様、まさか。そうだから、おとなしく指輪を出しな。あいつらタンザーの餌になっちゃうよ。やだ、僕関係ないもん。指輪はあーげない。こんなことをするなんておばさん悪い人だね。今がチャンス。さらにね、追っかけます。さあ、ちょっとここめんどくさいんでね、避けたいですね。はい、避けましょう。もう来たのかい。役に立たない手下どもだよ。あんたたち時間稼ぎよし。こんなやつらで時間稼げるかな。まあちょっと序盤なんでね、技とかまあほとんどないですが、まあ切り返し好きなんで切り返していこう。まあ、クーンは何でもいいですね。あ、ちなみにこれクーンです。まあ、ここはちょっとサクッと終わらせよう。
さあナイス、ひらめてく。まあリュウトもなんかひらめけたいですけどね。いや、やばいかも。まあここは適当に、はい、こんな感じでサクッと終わらすよ。これ切り返しが好きなんですよね。さあ投げ払い、まあ、スマッシュあたりをねひらめてくれたなって感じなんですよね。もう終わるわ。お、いいところでひらめくね。天地2段、まあ、クーンはね、全くね戦力にならないです。ただしっかり育てれば、ね、まあ、かなり強くなりますよ。デュラハンとかなればかなり強いです。はい、それでは進んでいきます。待て、この先は本当に危険だぞ。準備はいいか？オッケー。ヒー助けて。どうしようか、あんなやつでも助けてまいかん。そしてボス戦です。はい、パンザー来ました。飲まれる。そうやね、はい、まあこんな感じでいきましょう。まあゲンが主力ですね。クーンはピンチです。ブレード、エフェクトは結構好きなんですけどね、ブレードも。さああとは攻撃するだけ。装備はね、これ結構強くしてるので、ジャンクを漁ってるんでね。さあちょっともう技とかはもう関係ない、これでいきますね。ちょっとサクッと倒そう。私を助けたことを後悔するよ。あいつも少しはおとなしくなるだろう。だといいわね。あ、メイネ笑った。戦いのショックでタンザーが暴れている。シッペ行こう、吐き出してくれるかもしれん。早く逃げろ。早くシップへ。メイレン、ここを頼む。残っている人がいないか、見に行く。行っちゃダメ。少し待って、クン。行っちゃダメよ、クン。もう少し。もう、行きましょう。フェヨ、待たせたな。本当にどれだけ待ったと思った。
はい、ということで、無事ね、まあ、タンザから脱出、ここまでです、タンザのイベントは。で、次のね、また指輪を探しに行くと。はい、で、フェイオンが仲間になってます。フェイオンこんな感じ。一応持ってる技はね、はい、こんな感じになってます。ということで、今回はここで終わりたいなと思います。ご視聴ありがとうございました。